背番号11木山晃平選手、そして背番号42田中そら選手です。どうぞ。そして田中そら選手です。お二人よろしくお願いします。ありがとうございます。いやー、もうハッピーも来ていただいて、木山選手、夏ですね。はい、夏楽しんでますか？はいという感じで、もうあの夏をテーマに今日はね、トークショーということなんで、ちょっといろいろね、お二人に聞いていきたいと思います。じゃあ座っていただいて、それではお二人、まず暑い中ようこそお越しくださいました。今日ね、さっきも松本ももみんな踊ってね、こう見てください、これ多くの方が、木山選手、このトークショーにまた集まってくれました。改めていかがですか？いや、こんな試合まだ2時間前ですよね。そうですね、から来ていただきありがとうございます。田中選手、田中そら選手、まあ、田中選手でいいか、もうカメラ足が、田中選手、どうですか、この人数来てくれたよ、トークショー聞きに。まあ、こういうところが山川のサポーターの皆さんの僕の大好きなところなので、ありがとうございます。え、田中選手は特賞初めて？はい、初めて。初めてです。木山選手はいっぱいやってきたもんね。でも空と喋ったことなくて。え、さっき初めて喋りました。いやいやいや、2人の関係は、じゃあ正直そんなにあれ、まあ年も離れてるし。いや、田中選手どうですか？めっちゃ大好きなお兄さんって感じで。ちょけて、大好きなお兄さん、大好きなお兄さん、はい、木山選手、大好きなお兄さんらしい。だってもう倍違いますからね、年。今、田中選手はいくつですか？19。はい、木山さんは6の年なんで、あ、もうほぼ倍、ね、ちょうどだ、ちょうどじゃないけど、ほぼ倍。あ、じゃあこの2人にね、夏をテーマに今日はちょっとトークショーしていきたいんですけども、まずは打ち合わせなしだからね。ないよ、うん、俺もさっきこれ台本見ていける、やれる、はい、それが山田です。まずはですね、松本の夏、まあ両名よく知ってると思うんですよ。田中そら選手もね、ここで育ってますし、木山選手も長い間松本にいたんで、改めてでも今年の松本の夏、木山選手どうですか？なんか暑さ対策みたいなことどうですか、してますか？特にしてないですけど、うん、まあ、年齢も年齢なんで、はい、日焼け止めは塗ってる？毎日練習前塗ってます。塗ってる？はい、選手日焼け止め塗るの？結構最近は増えましたね。昔はあんま、うん、なんか塗ってたら逆に言われたじゃないですか。いや、真っ白でね。何塗ってんのみたいな。大橋くんね。はい、大橋正弘ね。真っ白でしたか、はい。でもみんな今塗ってるよね。ほとんど塗ってます。まあ、この世代は塗ってるんじゃない？だって。塗ってる？そうですね、僕もあんま塗ってなかったんですけど、うん、今年あの夏にレオくんが来て、はい、レオくんめっちゃ真っ白になるぐらい塗る。安永選手ね、はい、結構塗ってるよね。それを見て、うん、塗った方がいいよって言われたんで、はい、僕も最近ちょっと塗るようにしてます。いや、もうほんまにあの田中選手の世代から塗ってたら大丈夫です。あ、木山選手はまあ大丈夫か。でも全然違います、やっぱ日焼け止め塗ると練習後の疲れも違います。あ、疲れも違う、はい、え、なんか目に入ったりせん？目には入らないです。入らない、はい、入らない、ちゃんと塗ってるんで、うまく汗で取ったりせえへんねん。え、暑さ対策は田中選手なんかしてます？まあ、してないっすかね。まだ若いからいける、はい、どんな暑いか、だから寝るときに冷房かけすぎないようにしてますとかさ。冷房はかけてます。かけてます、はい、かけなきゃいけません。なんか飯気をつけて食うようにしてますとかない？なんか夏対策、暑さ対策。そうですね、最近は蕎麦とかうどんとかよく食べてます。あ、食欲なくなるってこと？いや、そういうわけじゃないんです。ちゃうかよ、はい、ちゃうねんな。暑さ対策でうどんと蕎麦食ってんの？そうっすね。そうですね、はい、こんな感じでいこう今日はねお願いします。木山選手は食は、まあ、もう結婚もされて、はい、あの一人とは違うと思うんですが、なんか暑さ対策のものが出てきたりするんですか？まあ、季節のね、夏野菜とかは、はいはい、多く食べてます。お、作ってくれるんで。食はやっぱり選手にとっては大事ですもんね。そうです、特にあの、うん、やっぱり
体重落ちちゃうんで夏場は。落ちるか、練習しただけでも落ちる、はい、落ちますね、2、3キロとか1日に、はい、2、3キロ落ちる。なのであの食べるようにしてます、たくさん。なるほど、はい、え、お二人ちょっと世代もまだ違うんですが、ズバリ夏といえばっていうか、夏は好きな方か苦手な方か、正直田中選手どうですか夏。マイク入ってないな、多分ね下の方持ちすぎたら。すいません、はい、夏は好きです、うん、夏は好き、はい、どういうとこが好きなのよ。僕の地元宮田村、川がすごくて、川がすごい、はい、そこよく遊びに行ってたんで、うん、ぜひ皆さんにも行ってもらいたいなと思います。宮田村、はい、なんか村役場にあるもんな、なんか写真でっかいの。あ、誰なんですか。いや、君のや。あ、僕ですか、はい、君のや、はい、俺の写真があるかい、そのこの流れで誰のがある、うん、そうです。宮田村のじゃあいいところちょっと皆さん教えてあげて、改めて。まあ、自然がすごいので、うん、特に夏はぜひ観光行ったら楽しいと思うので、はい、行ってください。この時期ね、はい、最高です。宮田村皆さん行ってください。木山選手は夏はどう。チューブですかね。チューブ、夏と。違う違う違う、そういうことね。こういうの挟んでくるね、木山選手は。夏は好きか嫌いかって聞いてんね俺は今。チューブ知ってる。知らんやろ。ちょっとわかんないです。うわ、え、じゃあ聞いてみよう。夏といえば何の曲。田中そら選手の世代は、まあ、ミセスグリーンアップルの青と夏とか。ああ、はい、もうあのいい曲だね。いや、同じフレーク絶対分かってないでしょ、お前の人知ったかやん、絶対知らない、ね、ミセスグリーンアップル、はい、ドラえもんの主題歌とかなってるやつでしょ。ちょっとそこまで分かんないですけど、すいません。でもチューブ知らんねや。知らないです。え、でもじゃあ今日はじゃあね、夏は好きか嫌いかで言うと暑いし、どうよ夏。昔は好きでしたけど、うん、今はここ5年ぐらい、はい、暑さがちょっと尋常じゃないんで。尋常じゃない。え、岡山も暑いか。はい、でも松本湿度が低いので、うん、まだこっちの夏は大丈夫です。こっちは大丈夫。はい、いやー、もうだから暑いけど皆さんもこうやってね聞いてくれてるわけですけども、夏といえばじゃあ何を一番に連想するかなっていうのを聞きたかったの。そしたら木山先生もチューブと言っていただいて、先に答えちゃったんだ。全然いい流れ説明しないんだもん、こっちはね。田中選手は夏といえば何をイメージする。夏といえばこれ何。やっぱり、うん、お祭りっすかね。お祭り、はい。高校時代とか若彼氏頃は祭り行ってましたか。行ってました。若いけど、はい、行ってた。行ってました。地元の。そうっすね、宮田村の。宮田村の祭り、はい。え、高校どこやったっけ。松尾。松尾っす。っていうことはあのこの昨日おとといぐらいあった花火、あ、はい、見てた。見てました。当時見てました。一人で、まあいろんな人と。おい誰誰おい教えて。誰教えて。まあいろんな人。いろんな人ね、はい、大人になったな。じゃあもうやっぱ祭りが好きなのよ。まあ好きです。じゃあ祭りの良さって何。何すんの祭りって。なんかブラブラするのが好きっていうのもいるしさ、なんかこう何だろう、テキラとかで射的するのが好きっていうのもいるしさ、どう。僕は花火っすね。花火、正直、うん、まあ、人混みとか苦手なタイプで。うわー、よう祭り好き言うと思うやん。はい、花火見るのは大好きなんで。おお、好きですね。おお、木山選手花火は好きです。あ、花火は好き。今度見に行きます。今度見に行く。はい、あのでっかいやつ。なんか近いとこでやるやつ。近いとこでやるやつ。はい、いろいろあるけどな、花火大会が。台風が来てますからね。確かに。ちょっと心配なところもあるんですけども、はいはい、ということで、まあ、じゃあ夏の曲見て、まあ、言ってくれた夏といえばお祭り、木山選手はチューブ以外に、曲以外に夏といえば何を連想するんですか。夏、うん、なんだろう。なんもないか、改めて聞くと。じゃあ逆に聞くわ、夏にこう行きたいとことか、はい、やってみたいことなんかあったりしますか。夏休みしてみたい。ああ、したことないんで。確かにね、もう物心ついた頃から。そうだ、木山選手はヴェルディの下部組織から、はい、ヴェルディ上がって、もうそのままずっとまだ現役で続けてるわけですから、夏休み注文がないんですよ。田中そら選手は夏休みは、まあ、ちゃんと全部休んだってことはないですね。ないか、はい。じゃあ夏休みに憧れる。めちゃくちゃ憧れます。休みやったらどうする。何する。海行ったり。海、はい、川行ったり。川
水な感じが好きなんで、ね、水っすね。結構じゃあそういうとこ行くタイプの人間だ、アクティブな方。まあどちらといえば家でずっといるっていう人もいるやんか、まあ、それはあんま好きじゃないっす。ああじゃあ、あの菊井のことの好きじゃないってこと、はい、菊井のこと好きじゃないってこと菊井はずっと家に降りたい言うとったよ。でも最近なんか菊井に憧れてるっていう情報は、あれこれはでも初耳です。憧れてんの、まあ、憧れてるかもしれないですかもしれないです。髪型もね、なんかちょっと寄せたりとか、あ確かにね、してるっていうのはあの言ってました、噂として。噂として、はい。まあ僕が先なのか、ゆうすけくんが先なのかって感じですけど、あじゃあ髪型はされた感もあるかもしれないです。あ、まあ、じゃあ2人の関係は良好なわけですね。多分、多分、はい、大丈夫だと思う。大丈夫だと思う、大丈夫、はい、え、行ってみたいところ聞いたっけ、聞いた、あ、木山選手聞いたね。夏、やってみたいこと、行ってみたいとこあればちょっと教えてほしいんですけど。涼しいとこ行きたいですね。でもなんか行ってなかった、あのワンちゃんとかと、あ、あれは大自然の行きました。あれ、誰かにも聞いたの、日本三大パワースポット。おう、そうだ、村山選手にもカフェトークで聞いたよ、これ。どこですか。伊那市の文具井峠ってとこ。お、伊那から来てる人、伊那ックス、はい、やばい、振っちゃった今の中とかしてますはい、あ、やっぱそういうとこ行くのも好きなんですね。好きですね、結構長野県のいろんなとこ最近行ってます。お、じゃあ休みはあれば、はい、なんかバーベキューとかっていう選手も結構おったんよ、聞けば。そういうのはなんか選手とかしないんですか、基本選手。いや、誘われるんですけど。誘われるんや、はい、誰に誘われるんそれは。だいたい宮部です。あ、キャンプ部の皆さん、はい、か、アキラ、あー、もう部長。でも一回断ったら最近呼ばれた。断ったんや。呼ばれなくなりました。なるほど、はい、まあタイミングあるしね。はい、え、田中そら選手はバーベキューとかキャンプとか誘われない、まだ。誘われないっすね、おかしいっすね、なんかおかしい、はい、それってさ、僕から行きたいですって言ったら行けるもんじゃない。いやちょっとまだもうちょい山の中での地位を確立してから、地位向上、はい、山の中での地位向上していきたいなと思ってます。え、ちょっと待って、どういう立ち位置、今田中そら選手は、木山選手、木山選手から見て。いや、今日初めて喋ったから。そうだね、そうか、そうだな、そうです。え、いつもよくしてもらってるんで、はい、よくしてもらってる、はい、え、どういう立ち位置にいるの、じゃあ田中選手は今。そう、でも1年目にしては、うん、みんなと喋って、なんだろう、コミュニケーション能力も高いあるんじゃないかなとは見てますけど。まあ昨年ね、はい、二種登録でトップチームに合流はしてたからね、その点ちょっとあるのかなというのも。逆に田中選手から見た木山選手っていうのはどういう存在、このクラブにとって、チームにとって、まあ、僕もちっちゃい頃見てた選手なので、うん、正直最初はビビってましたけど。そうなの、ちっちゃい時見てたもんね。はい、はい、見てました。おお、初耳です。初耳です。でビビってたけど、ビビってたんすけど、うん、まあ、ちょっと話していく中で、はい、優しいお兄さん、優しいお兄さん、はい、でも面倒見いいもんな、めちゃくちゃ、はい、うん、だからいろんなとこで美味しいもんも連れてもうて。いや、行ったことないです。行ったことないんかい。あ、でも密かに木山会っていうのやってるって聞いたんで。いや、それは俺も知ってるよ、 SNS とかたまに載ってるやん。はい、狙ってます、正直狙っ、はい、アピール今ちょっと実は。どうですか、木山選手、候補には。ああ、そうです、はい、やっぱあるんやね、そういう文言が、この絵クリアしないといけないみたいな。そうです、最高でも大体後輩からこう行きましょうって言ってきて、あ、じゃあ行こうかってなるんで、まだそこ押しが足りないんじゃないですかね。今明日行きましょう。明日はちょっと予定ある、ごめんなさい断っててごめんなさい。まあでもね、あの仲の良さがね、見えてきますけども、もう夏をテーマにしたトークテーマってもう全部言っちゃったよ、もう今実は夏祭りのエピソードも聞いちゃったし、あ、そうなんですよ、浴衣ね、今日は8匹着てるけど、浴衣ってお二人は着たことあります、木山選手。ない、ここで1回着ましたね。ここで多分大前と、おお、イベントで、なんかイベントで、それが最初に最後、最後な気がします。あ、イベントやったかもね、なんか着せてもらって、浴衣の、ほうほうほう、ほんと相当前ですね、8年前ぐらい。8年前
そうですね。それ見た人は多分いない。いる？あ、いるよ。いるんだ。